今日は庭で出ましたコーテダリアの葉っぱや枯れ枝を燃やそうと思いまして焚き火台を作ってみました。焚き火台と言いましてもダイソーで売っています200円の鉢植え台、それと300円のステンレスボールで、一応ですね燃えるは燃えたんですけれども、少し燃え残りがありましたので、空気の通りを良くした方がいいかなということで、そこにドリルで穴を開けてみました。これで次回からもう少し燃焼も良くなると思います。